やべえな。こんにちは。はい、いらっしゃい。卵をください。卵をください。ないです。じゃあ牛乳を。小麦粉。失礼します。あんだよ。困るわ。ほら。あんだよ。ぺっちゃんこんな。あら、こんなところにお菓子作りの材料屋さん。少し見て。お、ありがとう。おーい。ああら、りがとう。へへへ。へい。